プロリーグ参加を表明した20チームには JSL 一部の企業もほとんど含まれていました。川淵さんはヒアリングを重ね10チームに絞り込む作業を進めていきました。20チームの中に圧倒的に不利と思われていたところがあります。 JSL 2部に所属していた住友金属、後の鹿島アントラーズの母体です。 JSL 加盟から15年で一部に上がったのは2度だけの弱小チームでした。本拠地は茨城県鹿島町、人口4万5千人の地方都市で、中心部の商店街は活気を失い、若者の流出に悩んでいました。住友金属では若い社員が定着しないことに苦慮していました。鹿島を魅力的な街にすることが、若くて優秀な働き手を確保するために必要なことだと考えられていました。従業員の方は転勤拒否、それからこちらに働いている従業員の若い人はもっとその生活環境のいいところを求めて会社を辞めて転職する。でそういうことが住友金属だけじゃなくて、ここに工場を出している一部上場企業150社余りの中で、まあ、頻繁に起こりかけてた事態なんですね。こういう状況をなんとか打破しなければこの地域は廃れていってしまうと、まあ、そういう危機感からですね、まあ、県とか町とか企業とかそれから住民、そういう方々が一緒になって、でそれで具体化するには何かとなったら、そのプロサッカーだということに横着したと。住友金属の提案は鹿島町にとっても魅力的なものでした。この鹿島町、映画館一つその当時なくて、ですからまあ働く場所はあるんだけれども、その憩う場といいますかね、遊ぶ場所がないと。何としてでもそのにぎわいづくり、この鹿島地域に楽しさを実現しよう。プロリーグ入りを認めてほしい。住友金属と鹿島町の担当者は川淵さんの元を訪ねました。しかし最初の返事は好意的なものではありませんでした。本当の田舎の場所で、そしてそのチームそのものもそんなに強くない、日本リーグでもまあ2部に大体低迷しているぐらいの弱小チームでしたから、まあ、最初からまあ落とすつもりでいたんですけれども、あまり関係者が熱心なんで、最後の最後まで一応は候補として残ったんですよね。で、最後のまあ決断を下すときにですね、まあ関係者が私のところに会いに来て、なんとかプロカに参加してもらえないかというふうな話の中で、プロカに入ることができる可能性は何パーセントですかという質問があって、まあ、100% と言っちゃ 100% ダメだよと言っちゃちょっと身も蓋もないから、そうですね 99.9999 ってね、 99.9999% 可能性ないんですよって言ったんですよね。そしたら100% じゃないんですねって言われて、その100% で嫌やがったなと思ったんですけども、 99.9999 って言ったら 100% も同じでしょう、いやそうじゃありません、そこにはコンマ 0001% ありますが、それは何ですかと聞かれて、その時にですね、はたと考えて、もう諦めさせればいいんだと。諦めさせるには何を要求したら一番いいんだろうと、そこで考えてですね、観客席に屋根のついた1万5千人収容のサッカー専用の競技場を作るっていうなら話は別ですけどねって言ったんですよね。で そんなこと他のどのチームにも言ってませんよ。だからもうこれで決定版だろうと思ったら、ありはからんや、その地元ぐるみ町ぐるみ、そういった1万5千人収容の屋根のついた観客、1万5千人収容の屋根のついた
サッカー専用のスタジアムを作りますよと返事があった時にはね、もうびっくりしましたね。まさかそんなものを作ると思ってなくて言ってるんですから。まあ、J リーグ参加10団体の中、鹿島アントラーズはですね、最後の最後、10番目にスタジアムを作ったということで入団が認められたんです。県や町の決断によって人口4万5000人の鹿島町に1万5000人収容の屋根付きサッカー専用スタジアムが生まれました。住友金属はブラジルからサッカーの神様ジーコを招き強化に取り組みます。アマチュアの弱小チームにジーコが来たことは周囲に大きな驚きを与えました。ジーコは現役選手を続けながらチームの若手育成に力を注ぎました。基本的な技術からプロとしての心構えに至るまで粘り強く指導してチームを鍛え上げました。チーム名は鹿島アントラーズと決まりました。企業名ではなく町の名前が掲げられたことで住民の間にチームへの愛着が育っていきました。敏感に反応したのは地元の若者です。サポーター組織を作り独自にアントラーズの応援に乗り出しました。今まで自分たちの町のことについて何も考えたりはしなかったんですけれども、アントラーズっていうね知名度の高いものができたんでだんだん自分たちの町に自信が持てるようになってきたとは思ってます、うん、遊ぶところとか本当にないですけれどもアントラーズ一つできただけでみんなが楽しめるものすごいものができたと自分は思ってます、アントラーズを自分のチームとして応援したい若者たちの熱い気持ちは次第に町全体へと広がっていきました。1993年 J リーグが開幕するとスタジアムの観客席はアントラーズの旗を持った地元の住民で埋まりました。サポーターに見守られて弱小と思われていた鹿島アントラーズは快進撃を続けます。強豪チームを次々と撃破し終わってみれば13勝5敗でファーストステージ優勝を果たしました。まさに地域とクラブが一体となって勝ち取った勝利でした。 J リーグ開幕前に、鹿島の担当者にですね10位は困るよ10位はせめて9位になんていうことをね本当に真剣に言ったんですよね。だいたいビリになるのは間違いないと皆さんに思われてましたから。ところがあのジーコが大活躍したこともあってなんとファーストステージ1位になって本当に嬉しかったですね。これはあの鹿島のお母さんたちがみんな喜んで抱き合って泣いてる姿をテレビで見てね僕ももらい泣きしましたね。まあこの鹿島の成功っていうのはある意味で J リーグの理念が本当だということを世間に大きくアピールできたそういった意味でむしろ鹿島が優勝したことが J リーグそのものだという印象を世間に植え付けたこれは大きかったと思いますね。どんな小さな町でもそのクラブがそのクラブを地域の住民の皆さんが支えていけばこれだけの大きな成功が得られるんだということを一番初めの、にそういうことを世間にアピールしたわけですから、このことは、まあ、プロ野球とはちょっと一味違うその新しいプロスポーツの誕生というものを、まあ、世間に知らしめることができたというふうに思います。